おはようございます、皆さん。今日のトピックは、たくさんの若者は仕事のためにインドのより日本に行きたいと思っています。この言葉でお話しします。最近多くの若者人はインドより日本で働くことを選んでいます。その理由は日本が安定した経済と多くの仕事の機会を提供しているからです。また日本の働く環境は整って技術や経験を学ぶ場も多くあります。そのために将来の成長や安定を求めて多くの人が日本にを選んでいるのです。これまで聞いてくれてありがとうございます、皆さん。